どうも、体験大好きひなあられです。10月15日に風神再臨っていう風神がめちゃくちゃ強くなって帰ってきたイベントクエストが追加されて、久しぶりにライズが盛り上がってるんですけど、実はとんでもないバグがあるって話題になってるんですよね。なんと風神が睡眠状態になるとダメージ判定がある謎の悪空間が発生するといったものです。他のモンスター同様に風神の睡眠時には新タメギの2撃目を当てると大ダメージが与えれるので、このダメージ判定がある悪空間の存在は体験使いであれば必ず知っておいた方がいいです。というわけで今回はこの謎の悪空間を新タメギでぶった切って風神を倒したいと思います。ちなみに本件はカプコンさんに問い合わせしますので、結果は固定コメント欄でお伝えします。それでは実践いきましょう。風神の強化個体は通常個体と比べると体力が4倍くらい多くて攻撃力も上がっているので竜気活性体験で挑んでいます。悪空間を発生させるためにはまずは風神を睡眠状態にする必要があります。通常個体であればこの新タミギでひるんでましたよね。ガルクの睡眠攻撃をたくさん入れたいので早めにスタンを取って拘束をします。スタンに入れてやると新タミギが2回と混合タミギが2回フルで入ります。ここで風神が振り向いた方向で岩が発生する場所が変わるので注意が必要ですね。左から振り返ったので左に岩場が発生するので鬼神薬グレートを飲みながら移動します。通常個体の時と同様に岩に向かってバリスタを打っていきます。通常個体であればこれぐらいで死んでましたよね。ただ強化個体だとこれで4分の1ぐらいですかね。ここでダウンが取れなくなったのですぐさま近づいて新タメギリを放っていきます。このパンチ攻撃は結構隙がでかいので私は混合タメギリを入れて新タメギリを打つようにしています。ただこれひるんじゃったので強化ノートで回避します。風神の強化個体は体力がめちゃくちゃ多いんですけど結構簡単にひるんじゃうので新タミギリが打ちたいところで打てないっていうことが結構発生するのでなかなかそこが難しいですよね。で新タミギリは放ったのはいいんですけど風袋なんですかね、これは壊れたらうまくダメージが弱点判定にならないのでここも難しいところですよね。この大技の風攻撃が来たら確実にここで確定で尻尾攻撃をしてくるので混合タミギリなんかに近づいて新タミギリを当ててやるといいんですけどまたひるんじゃいましたね。って言ってるといよいよ睡眠状態に入ってくれましたね。悪空間は風神の頭部前方にあります。なのでここら辺から新タミギリで悪空間を狙ってやります。明らかにね外れてるように見えたんですけど2159ダメージだったので頭部判定ですね。ただ頭部前方にしか悪空間って発生しないので実は頭部の側面は悪空間ってないんですよね。なので2回目の睡眠時には側面の方から狙いに行きます。ダウンしてるので新タメギリ等の大技を放っていきます。方向してきた時は、タックルになして新タメギリか混合タメギリやってやればいいかと思います。怒り方向が来たので次はタックルなしで新タメギリを当てていきます。新タメのタメマックスだとギリ間に合わないことがあるので安定周回であればタメ2でいいと思います。大技が来たら遊撃を割ってやりましょう。これね岩が全部ぶっ壊れるんでめちゃくちゃ気持ちいいんですよね。でこれで確定でダウンするのでまた大技を入れていきます。次は激流を割っていきましょうか。激流を狙うときに風神が動くとめんどくさいんで線香なんかでひるませつつこの距離であれば当たりますね。これでまた確定ダウンが取れるのでちょっと距離遠いんですけど
新タメギラっていきます。1242龍気ガステルでちょっと火力上がってますね。で強タメギリを当てると、あ、この尻尾攻撃はチャンスですね。混合タメギリ近づいて、あ、今回はひるまなかったですね。うまく新タメギリまで当てれましたね。で次パンチ攻撃なんですけど、被弾しちゃいましたね。なんですけどこの攻撃ってめちゃくちゃ隙がでかいんで、新タメギリが被弾とかしても余裕で間に合いますね。で風攻撃来ましたね。この後は尻尾攻撃が確定で来るので、今後はタメギリを準備すると、ひるんでしまうと、ひるんでしまったらね、これ新タメギリが狙えないですよね。そうこう言ってるとですね、ガルクがスタンを取ってくれたので、大技の新タメギリを狙っていきます。もう弱ってますね。で最後睡眠取ってくれましたね。次は前方の悪空間ではなくて頭の側面を狙っていきます。悪空間は頭の前方にしかないんですよね。なので側面であればバッチリと新タメギリが頭に狙えると。まあ、なので普段の立ち回りであればこんな風に側面から新タメギリの2匹目を睡眠時に当てやればいいのかと思います。あとこれはもうほぼ間違いなくバグだと思いますので改善されると思いますが、公式からの回答結果は固定コメント欄でお知らせします。それでは終わります。バイバーイ。